ti to koto sereno minanio te. Amen. Shiu Yis Kristo no megumi kami no ai. Sereno majiwari ga minasan totomo ni. Amen. Kia no misa no iko wa hatsubo no mukae ru atari. Ko Maria no rahasi kasuko sama no eina soko no tame ni, ko kasuko no tame ni, ko no misa wa sasarimasu.皆さん、聖なる祭儀を行う前に、私たちの罪を認め、許しを願います。全能の神と、永遠の主の皆さんにお話しします。私は、思い、言葉、行い、怠れによって、たびたび罪を犯しました。聖母マリア、すべての天使と聖人、そして、兄弟姉妹の皆さん、罪深い私のために、神に祈ってください。全能の神、慈しみ深い父が、私たちの罪を許し、永遠の命に導いてくださいますように。アーメン。全の永遠の神よ、あなたはお一人子の母、汚れのない乙女マリアを、体も魂も共に天の栄光に挙げられました。信じる民がいつも天の国を求め、聖母と共に永遠の喜びに入ることができますように。聖霊による一のうちにあなたと共に神であり、
ゆよとこしにいき納められる御子、私たちの主イエス・キリストによって、お座りください。大事をお願いします。
毎年お盆にあたり、私たちの教会の聖母の一週間も同じ日にちお祝いしています。世界中の聖母の一週間お祝いするうちに、日本でもそれぞれな感覚的な記念もあるんですよ。終戦であり、またマリア様も日本のためにそのお母様であり、この日本のために捧げる、また新しいできた大阪高松大教もそのマリア様の守られるという名付けられたこともあります。マリア様にとってイエス様が受け入れるということはなかなか人間として無理なことです。大天使ガブリエルから、あなたは今から身を持っているその子を救い主として、このマリア様のフィア、すべては神様の言葉通りになるように、マリア様はしもべとして、あしためとして言葉通りになりますように。このマリア様の姿勢を教会を受けて、私たちもマリア様のようにこの天国にさせていく、最初はイエス様、またこのマリア様、特別な方であることは教会は決められています。この聖母の一週間になったのは1950年、その時は教皇ピオ12世が定義して、教会のカトリック教会の教義あるいはドクマになりました。聖母の一週間アソンシオン、このこともたくさんのカトリック教会の名前を付けられたのは、このマリア様のこといろいろあります。カイスカ教会もまさに今日は聖母の一週間という名前が付けられています。そのお祝いです。こちらのマトリ教会はご覧の通り聖家族ですね。だから新しい聖家族できたものも名前書いてあります。私たちこのマリア様のお祝いにあたり、特に日本では祝典ということは、多分昔はたくさんの信者さんがミサに預かって、あとで墓地参りということも毎年の出来事けれども、見た通り今日は日曜日の人数ではなくて、これは日日の人数です。30人以下、普通は日曜日35、私毎週いつも稼いでいます。多分皆さんはそれぞれな忙しさ、墓地参りということは優先されているかなと思っています。それなのに私たちはここに集まっている、この教会の天霊でマリア様の一生天、私たちに一人一人何を意味しているのか、この伝統的な天霊で私たちは集まっているけれども、実は私たちは同じマリア様のように最終的に天国にいさせていきます。この間私本部サベル家の泉さんの鳥の90歳の神父様の誕生日にあたりインタビューしました。日本語で、あまりイタリア語は上手じゃないから、その神父様の素直な答えはいろいろあったけれども、私感激したのは、寝たきりの状態で90歳の神父様がただそこで待っているだけです。だから最後の人生として
喋る会が囲まれている、もちろん日本の西部で毎日ヘルパーさんが来られて看病されていることは幸いです。でも家にいる家族、喋る会の神父さんたちと共に暮らしているのは一つの喋る会の特徴かなと思っています。インドネシアにもいろんな年寄りの神父さんたちを含むイタリア人、今少なくなって最後の最後まで80代、90代、最近も86歳とり亡くなられた。このイタリアの神父さんたちも日本のために来られて自分の命を捧げて宣教することも果たしたことは、私たちのこの一つのお祝いです。生きているうちに私たちのこの教会、また私たちサビロ会の会員、まだ90歳になる前にまだ働いている、私今年50歳だから、その人々のためにも、特に今年亡くなられたマニー・ペルジョルジョ神父様も、こちらの教会も長い間いろいろ世話してくれて、時々ミサも一緒にあそこに座られたという体験もあります。感謝しながらこのマリア様のように、私たちもマリア様の普通の人けれども選ばれた人、このイエス様のことをよく知っている人、また今日の歌詞でもマリア様の出来事は毎年福音書ルカから読まれたところ、聖母訪問、エリザベトのところに訪問したところで、このエリザベトの言葉、挨拶、このマリア様の存在、訪問された時はまさに私たちのアベマリアの祈りも一つの部分になりました。今日のエリザベトの言葉は、あなたは女の中で祝福された方です。体内のお子様も祝福されています。まさにこれは最初の部分は大天使マリア様、お次の時アビマリア恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。この言葉は大天使ガブリエル。次の言葉はアビマリアの祈りは、まさにさっき私言った言葉です。エリザベトの挨拶、あなたは女のうちで祝福され、具体内の御子イエスも祝福されていますという言葉で、私たちも暗記しながらこのアビマリアの祈りロサリの中で何回も言います。このマリア様とともに、エリザベトとともに3ヶ月ほど、親戚として遠いけれども、その状態に持っているマリア様も手伝っていきました。私たちもこの恩恵にあたり、自分の家族、何か集まっているその亡くなった人々のお祈りを捧げて、私たちの教会、家族教会の信仰を持って、その先祖の亡くなられた方々もミサの中で、まさに保健部の中でもお祈りしています。それぞれな考えで、私たちマリア様と共に教会の中でいつも歩んでいきます。今日も終戦というところ、特に日本では平和ということも世界中宣言されて、終戦ということはこの国として戦争は嫌、戦争はやめる、国民もその被爆者も子孫も苦しい悲しい体験も全てこれを忘れないように、世界でもそれも政府としてその宣言もまた影響があるように、みんなの希望です。昨日も残念ながら、その政府として3年岸田首相も辞めるということも、日本は
ちょっと不安定があるけれども、国として私たちの教会のお祈りも捧げます。その正しい人、新しい人選ばれるように、国の政治生徒たちも、この国の素晴らしさも、私たちも国民として、信者として歩んでいきたいと思います。今日のミサでそれぞれな願いがあって、国民一人の初盆、お盆とマリア・フォランシーさんが永遠の命がありますように、このミサを捧げます。アーメン。共同祈願。マリアの祈りに心合わせ、神を称えて祈りますよ。神の御旨に従い、イエスの生涯に寄り添ったマリアのように、私たちも主と共に救いの恵みを明かしすることができますように。全能の神よ、あなたは御子キリストと共に歩んだマリアの信仰の生涯を受け入れ、天に迎えられました。私たちも聖母の祈りに支えられ、御旨に従って生きることができますように。私たちの主イエスキリストによって、アーメン。お座りください。
皆さんともに捧げるこの生贄を全能の父である神が受け入れてくださるよう祈りますよ。慈しみ深い神よ、この供え物を捧げて祈ります。天に上げられた聖母の取り次ぎを願う私たちが、いつもあなたを求め愛することができますように、私たちの主イエスキリストによって、アーメン。主は皆さんと共に、心を込めて賛美と感謝を捧げますよ。それは尊い大切なことです。聖なる父、全の永遠の神、聖母マリアの祝日に主キリストによってあなたをたたえ感謝を捧げます。あなたは命の主キリストの母マリアを死後の滅びに委ねることなく、今日天の栄光に挙げられました。こうして聖母マリアは教会の発砲として神の国の完成に預かり、旅する民の希望を信じる者の慰めとなりました。あなたの救いの技をたたえる天使の群れとともに、私たちも喜びのうちに歌います。誠に聖なる神、すべての聖聖の源である父よ、今聖霊を注ぎ、この供え物を聖なるものとしてください。私たちのために主イエスキリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、裂いて弟子に与えて王聖になりました。みなこれを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の後に同じように杯を取り、感謝を捧げ弟子に与えて王聖になりました。みなこれを受けて飲みなさい。これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の血である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主よ、あなたの死を告げ知らせ、復活を語りなせ、主の中に来られる神まで。聖なる父よ、私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、御前であなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。
クリストのお体と御血に共に預かる私たちが聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こす。教皇フランシスコ、私たちの好きをトマサクイナスマイダマギオとフサスキをパロサカエトシーロ、すべての奉仕者と共にあなたの民を誠の愛で満たしてください。この世からあなたのもとに召されたマリア・ムラハシ・カズコを心に留めてください。洗礼によってキリストの死に結ばれた者がその復活にも結ばれますように。また復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹とあなたの慈しみのうちに亡くなったすべての人を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。今ここに集う私たちを憐れみ、神の母乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人と共に永遠の命に預からせてください。御子イエス・キリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによってキリストと共にキリストのうちに聖霊の交わりの中で全能の神父にあるあなたにすべての生まれと栄光は永遠に至るまで。主の死を守り御言葉に従いつつ死んで主の祈りを歌いましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますよ、御国が来ますように、御心が天に行われるように、地にも行われますよ。私たちの慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられて罪から解放され、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和を残す。私の平和をあなた方に与える。主よ、私たちの罪ではなく教会の信仰を顧み、お言葉の通り教会に平和と一致をお与えください。あなたは誠の命、すべてを導かれる神、いよいよとこしえに。主の平和がいつも皆さんと共に。互いに平和な挨拶を交わしましょう。主の平和。Oh,
家の罪を取り除く神の子羊、神の子羊の食卓に招かれた人は幸い。主よ、私はあなたを誤解するにふさわしいものではありません。言葉をいただくだけで救われます。Thank you.